はい、どうもこんにちは、岡田でございます。ってことで今回はこちらね、最近追加されたゲームモードフラクチャーやっていきたいと思います。でこちらのゲームモードの、ルールなんですけど、まあ、簡単に言えば敵さんを倒して赤いね、光の玉のようなものが落ちるんですよ。でそれを回収して、なおかつこちらね、今中央に見えますデポジットっていうね、回収ポイントの方に持っていけば、やっと回収できるっていうことになっております。んでですね、こちらのデポジットのポイントでございますけど、敵味方共有でございまして、んでね、やっぱ敵のね、その回収を阻止しないといけないってことでね、このデポジット付近によく芋っているっていうのがね、まあこのゲームモードの特徴かなというふうに思いますね。ではまずね、キルしないと意味がないから、んでもって味方がキルされたら青い玉が落ちるんで、それを回収するとまあキルを阻止できるっていうことでね、まあ敵に拾われなくなるっていうことで、そのあたりはキルコンと同じかなというふうにね思いますけど、早速頑張ってやっていきたいと思います。てか早速やられたんだよな。おー、危ねー。あー、ちょっと煙いな。とりあえず落として、やめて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 、オッケー、危ない、あー危ない。で1個こんな感じで回収するわけでございます。んでね、今ね、右下に見えます1って書いてあるのがね、これ今1個所持しているっていう風にね、意味でございますけど、これマックス10個でございます。はい、さよなら。10個まで持てるわけでございまして、まあでもあんまり持ちすぎるとね、やられた時にドロップしちゃうんだよね。やばやばやば、あれは、そうそう、こんな感じでめっちゃ持ってると全部ドロップして相手に回収されちゃうから、割と戦犯になるんだよ。で今のは戦犯ダメです。だから慎重にさ、立ち回らないといけないんだよね。そのドロップ持ってるときは特になんだよ。お、やばい、あー危ねえよー。ちょっと下がります。大丈夫かな、来ないかな。カットしていきますね。オッケー。さあ1個回収、まだ1個も回収できていないわけでございますけど、あっちに結構落ちとんな、ごめんね味方。さあデポジットポイントには味方がなんか、あーガーディアンかなんか設置しているから、まあいいかな、大丈夫かな。さあ味方のやつもついでに拾って阻止して、あ、いたな、こっちだな。エイムがクソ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 、やばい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 、やば、オッケー。からのからの、ちょっと来るだろうなこれ、変なジャンプしてきそうだな。やばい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 、おお、ちょっと待てよ、あれはね、多分敵ガン見してるから拾えないんだよ。あんまりむやみやたりに突るのも良くない。てことで、てことでどうしよう。うわうわうわ、めっちゃおるめっちゃおる。どれが本物ですか、どれが本物ですか。うまいな使い方がどれが本物だよわかんねえ、あ、いたな。いやいやいや、あんなパターンは初めてだわ。使い方がうまいな、でもあれは。てことでカットしていきます。からの、頼む頼む味方頼む。なめっちゃ飛んでる、めっちゃ飛んどんやけど。オッケー、そうなんですけど、からの味方のやつだけ回収しよう。さあ敵さんは裏取りに来ているぞ。 UAV があるおかげで見えるね、いいね。いたいたいた、おお、 OK、 いいよいいよいいよ、頑張れ頑張れ頑張れ。さあ敵はこっちにいるやな。オッケー、あっ、あ、よし、完全だ完全だ、オッケー、来た来た来た、よしよしよし、行くぞ行くぞ、デポジットポイントがこっちだからね。ナイスラプス、いいよ、いい働きしてるよ。やめてやめて、めっちゃ来てるめっちゃ来てる、頼む頼む頼む。さあ左から攻めよう、デポジット付近を固めるんだ。さあ味方と一緒に固めなければいけないけど、味方あんまりいないじゃねえかよ、頼むよ。あ、後ろ来てる後ろ来てる、カットしていきます。カラーの回収、さあ味方と一緒に上げてこう、ナイス。ちょっとして、お、敵さんがこの向こうにいるね。ちょっとこのやらしいポジから、このポジ、このポジが強いんだよ、このポジが。やべやべやべ、お、めっちゃ落ちてる、ナイス回収、いいよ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 。スナイパーか、さあ出てこいや、出てこい、いいよ、ラプスいい感じだよ。デポジットポイント変わったから、まあ敵さんは多分来ないと思うんだけど、ちょっと避けつつも、いい感じじゃんラプス。なんでそこおんねん、まあいたけどさ、この右の曲がったとこにいるな、ちょっとよろしくないな UAV は。よいしょい、絶対この先にいる、
大丈夫は大丈夫か。いたいたいた、いやスナイパーだ。よいしょ、ローカスだな多分。早速フラクチャー移動からのカットしていきます。からのリロードかまして、ナイスナイス回収、いいね。味方の回収がありがたいな。おっとちょっと待ってよ、ナイスナイス。さあデポジットポイントがまた変わったっていうことで、やられていくスタイル。からのめっちゃ落ちるスタイル。いやいいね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 、こんな感じで回収回収。いや4つ持ってるからちょっと大事に行きたいところ。ごめんごめんねごめんね、強化セントリー絶対近くに置いてあるよね。さあ今回が多分食らって、今回食らってからのナイスカット、いいよいいよ。さあ5個持っているわけなんだが、うわいかんいかん、あれいかんて、いかんよ、敵のリスイチだもん。いや今回すごいいい戦いしてる。多分これタイムリミットになるかなとか思うんだよね。さあどこかな、いやーやばいな、敵 AB はあったあったあった、あナイス落としてくれたな。あいたいたいた、今いなかった。ちょっと回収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 、全部回収回収。おおーノー、え嘘、今の嘘でしょ。いやーいい戦いしとるよ今回。あーでもいい戦いってことでもねえな、結構差がついてきてるじゃんね、やばいな。エルストがおっしゃ、めっちゃ落ちてるめっちゃ落ちとる、おっしゃヘッドショット、やばいよ、ここここ来るよ絶対に。これ右側いるんだよな、あーもうボケーとしてるとこうなる。よいしょいい、オッケー、フラクチャー移動、絶対こっち来るな。こっちの方にテンペストを展開させこう。さあどこだ、さあどこだ、いるよね絶対。やばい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 、これあかんやつや。オッケーザーマーガーディアン持ちさあどこにいる、いるね、やばいよやばいよやばいよ、第6巻つけたらやばいよ、ちょっと撃ってきてるね、よろしくないね状況が。嘘嘘嘘嘘嘘嘘嘘、何お前、オッケー、お前はなんでそんなとこにいんねんっていうな。さあここの先にいるね、いるよ、カットしていくよカットしていくよカットしていくよ、オッケー。あ嘘、味方頼むて、今のなんでいないの、さっきまでいたじゃん。エルスとかやばいな、もういろんなもん出されてるし。この先にいるな多分、ちょっと避難、大丈夫かな大丈夫かな、いいかな。さあ2個回収からの、大丈夫かなこの先に。いやめって、なんで詰まってるし、なんでやねんお前。うわータイミングが悪いんだよな、あんな感じでね。はいっと、ちょっと出されすぎじゃない、ちょっと出されすぎでしょこれは。味方頑張ってくれてるのはありがたいんだけどね、回収しないと話にならないのがこのゲームモードなんだよ。ま、味方頑張ってくれ、またこれが楽しい。ワンチャン大逆転とかもあったりするんだけど、なかなかね。エルストームやめて、ちょっと脇から行こう。でもあと4秒なんだよな、もう終わっちゃうな。さあいたぞ、終わりましたってことで、今回29対35っていうことでボロ負けだね。いやでもなかなかね長い試合だったよこれは。ってことでラスキル見ていきましょ う、 そうこんな感じでね、デポジット付近をもう占拠したやつが勝ちで、デポジット付近で倒すとね、この回収しやすいんだよ。要はフラクチャーいっぱい持ってる状態で移動してるのが結構危険なわけであって、で今回成績性能ドンだからデポジット付近で倒すのね、一番いいと思うんですけど、今回は24キル13ですの回収がわまさかの2個まさかの2個なんですけど、味方のやつ回収した分が9個っていうことで微妙な成績でございますね。ってことで今回はこんな感じでフラクチャー楽しんでまいりました。いやー本当にねこちらのゲームモード楽しいものになっておりますのでね、一度、ぜひ試してみてはいかがでしょうか。ってことで最後までご視聴ありがとうございました。さようなら、バイバイ。